ったとしても、あ、そうやそうや、利用していいかなって思ってもらえるだけでもすごくいいかなと思うので、本当にストーリーをイメージした上で表現していただきたいなと思います。ちょっとミニスカートなんであんまり大胆な演技はできないんですけども、一首左右に振っていただいたりとかして、はい。で、なんで今これをせなあかんのか、なんで今これを食べてほしいのかっていう背景もぜひそこに入れていただけたらと思います。例えば飲食店だったら、なんで今この豆腐が美味しいのか、その豆腐が毎朝直送で来るからやとか、そういう背景の流れみたいなものをきちんと入れてあげていただきたいと思うんですよね。例えば今なんとかの地鶏をすごく、このなんとかの地鶏っていうのは、例えば職人さんが朝切ってとかってもこういろんな背景があると思うんですけども、そういう背景も入れてくださってたら、あ、絶対食べたいな、高くても食べたいなって思っていただけるんではないかなと思います。